スティービー・ワンダーの I Wish。 私も本当にスティービー・ワンダーが大好きで、今でも一番好きなアーティストはスティービー・ワンダーなんですけど、キー・オブ・ライフという、アルバムですよね。 I Wish のあのイントロが始まった瞬間の踊り肌というか、もううわーってなる感じっていうのは、もう毎回いつもそうです。あの自分が聞く側でも、それからライブでやる時でも、今回はですね、日野ジーノケンジさんと一緒にやってますけど、最初ジーノと2人だけで、ワンコーラスやるんですよね。でまた彼がこういうタイプの曲が非常によくって、本当はイントロ短めで出るはずだったのに、あ、もうちょっとこのフレーズ聞きたいなと思って、実はもう一回し聞いてからやってるんですけど、まあ裏話として、多分ジーノはもうちょっと前に出ると思ってるんですよ。でここで出るでしょう、入ってやったら志保が出なかったっていうそれでよく見てもらえると分かると思います。そこもちょっと、いや別に見どころじゃないですけど、でもあの非常に楽曲自体がすごく素敵ですね。で特にまあジーノのベースをこの曲は楽しんでいただけたらと思います。Come back once more, one, two, three.